こまで来て負けるわけにはいかん。暗い。倒せるものなら倒してみろ。私の剣を受け取るのがいい。まだまだ。逃がさねえぜ。バルディアのガキどもが来たか。戦いぶりをたっぷり楽しませてもらおうか。ディゴス、待っていろよ。必ずお前を倒す。所詮貴様らの力では私を倒すことなどできんのだ。ディゴスには邪悪を蘇らせた罪を償ってもらいましょう。我が敵を撃て。弟子たちの敵貴様はここで死ね。これで終わりだ。俺に剣を向けるとは生意気な。死ねえ。
共に力を。俺とやろうってのか。おっ